いや。おお、遅かったな。花婿はシカゴを牛耳るドンガラシアの甥だ。この町はバネッティが仕切ってんだ。ガラシアの手助けなんていらねえ。ネロ、親父さんが呼んでいる。ああ、バルベロ、俺のここだ。アビリオニ、コルテオ、よろしく。話は聞いている。じゃ楽しんでいってくれ。どうだい、これが例の酒か。すごいキックだな。どこで作ってる？キッチン、アパートの。だろ、お前のそんな顔久しぶりだぜ。ちょっと話せるか。改めてになるが、バンノ・クレメンテだ。アビリオ・ブルーノ、あんたとはうまくやっていけそうだ。おい、ネロ、ファンゴはやるんだろうな。いや。ふざけるな！このままじゃトロンコは浮かばれねえ。俺一人でもやる。まずは資金だ。あの酒さえあれば。よし、やるか。ただし、引き金を引くのは俺たちじゃねえがな。やるよ。本気なの？ファンをやればファミリーに入れるんだな。水曜の夜、奴は必ずラクリマの家で過ごす。ラクリマ？ファンゴの愛人だ。ローレスクロニクルの向かいのアパートに住んでる。そいつはどうする？ああ、一緒にやっちまえばいい。ファンゴ、逃がしちまったか。ああ、すまない。相手が相手だ、仕方ねえ。こいつか。この下にトロンコが眠ってる。気のいいやつでな。車が好きだった。くそ。セルペンタ、祈れ。いやだ。ったく、罰当たりの野郎。あの夜、俺の家族をやったのはヴィンセント・バネッティ、息子のネロ、そしてバンノ・クレメンテ。俺の名はアンジェロ。お前らに殺されたテスタラグーザの息子だ。